こんにちは、羽生です。こんにちは、羽生フィギュアモンです。この動画は、もしも羽生結弦がミラノ五輪に出ていたらという一人のファンとしての静かな思いから生まれました。なるほど。2025年3月、羽生選手はアニメメダリストのオープニング主題歌ボー&アローで米津玄師さんとコラボという形でこの曲をショートプログラムとして演技を披露しました。このことが何を想像させるのか。それは羽生選手がもしミラノ五輪に出ることになったらどんな構成を考えていたのか。言葉にならなくても心の片隅にこのことを考えなかったファンはいないでしょう。もちろんみんなわかっています。羽生選手がオリンピックに出ることはないことを、そしてオリンピックどころか試合に今後一度たりとも出場することはないでしょう。彼はもうすでに職業羽生結弦として歩き始めています。競技という枠を超えた新しい表現者として。けどそれでも思うのです。もし彼がもう一度あの舞台に立ったなら、きっと金メダルを狙える。いや、金メダルしか似合わない。この思いはただの願望ではなく、十数年にわたって彼の全てを見てきたファンの確信でもあります。どんな時も限界を超えてきた羽生選手。何度転んでも立ち上がり、さらに高みを目指してきた人。その姿を私たちは何度も目にしてきました。だからこそミラノ五輪という未来の舞台を想像した時、また彼が氷の上に立つなら世界は息を飲む。そう信じてしまうのです。改めまして、この動画はそんな私たちファンのもしもを形にしたものです。AI の力を借りて未来のリンクに羽生結弦という光を描き出しました。この映像の中には現実の記録ではなく、心が見たい未来が映し出されています。激ムズだ。この動画を最後まで見ていただくときっと信じてもらえると思います。なぜ彼が今もこれほどまでに注目され愛され続けているのか。そしてなぜ彼が立つだけで奇跡と呼ばれて世界が注目するのか。この動画は見ることのないミラノ五輪を通して羽生結弦という存在が私たちの心に残した希望そのものを再び思い出す時間です。そして動画最後にはファンニューライフとして今年1月に開催されたエコーズオブライフ広島公演の様子をご紹介しますので、最後までぜひ楽しんでくださいね。 OK。 こんな感じでこのチャンネルでは現役プロアスリート羽生結弦選手の話題を毎回ご紹介しています。何をしますか？羽生結弦選手を応援して今よりももっと幸せな毎日を楽しみたいっていう方はぜひチャンネル登録をしておいてくださいね。なんか入っちゃうっていう。チャンネル登録をするとライブ配信の予定、プレミア配信動画のお知らせ、そしてコミュニティの配信を受け取れるようになります。本当に？はい。このコミュニティではリアルタイムの情報を不定期に発信しています。ライブ配信情報などを見逃さないためにも今のうちにチャンネル登録をしておいてくださいね。はい。また2021年9月に始まったメンバーシップではより濃度の濃い情報、メンバーにしか明かせない情報をメンバー限定で発信しています。皆さんもその楽しさが伝わってたら嬉しいです。メンバーシップの内容に興味のある方はメンバーになるボタンまたは説明欄のメンバーシップのリンクをクリックすると説明動画と特典が確認できますのでぜひ見てみてくださいね。 OK。 羽生選手がもしもう一度オリンピックを目指していたとしたら、まずどの試合に出るのか、それを考えてみようと思います。はい。まずオリンピック代表選手に選出されるためには全日本選手権の出場が必須です。なぜなら全日本選手権でオリンピック代表選手を選出するからです。なので AI に羽生選手がオリンピック代表選手になるための試合ルートを聞いてみました。そこで出てきた答えは原則地区大会からセクション大会、そして全日本選手権へ勝ち進む方式ですが、羽生選手のような実績がある選手に関しては
JSF 最良で特例として認められ全日本に出場する可能性が高いとのことでした。以前小田選手が復帰後に地区大会に出場していたので馴染みがある方も多くいらっしゃると思います。しかし羽生選手の場合オリンピック2連覇の実績があるので全日本は特例で出場、秋からの国際大会ロンバルディア杯などいわゆる B 級大会に出場し世界ランキングの得点となるポイントを稼ぐということになるのではないでしょうか。現役時代羽生選手はフィンランディア杯やオータムクラシックによく出場していました。そして皆さんご存知のグランプリシリーズ2025年はこんな感じで開催されています。第1戦フランス大会10月17日から19日、第2戦中国大会10月24日から26日、第3戦カナダ大会10月31日から11月2日、第4戦日本大会、これは NHK 杯ですね、11月7日から9日、第5戦アメリカ大会11月14日から16日、第6戦フィンランド大会11月21日から23日、この6大会でグランプリシリーズが開催されます。久しぶりにグランプリシリーズのこと調べたらこんなスケジュールになっていてちょっとびっくりしました。本当に何をびっくりしたかっていうと、羽生選手が活躍していた時代のグランプリシリーズは試合の順番が固定になっていて、最初はスケートアメリカ、次がスケートカナダ、そして最後から2番目が NHK 杯、そして最後フランス大会とかね、こんな感じでなんとなく順番は決まっていたので、このスケジュールはそう考えるとごちゃ混ぜになっているなって思いましたね。です。この2025年のグランプリシリーズに羽生選手が出る場合、羽生選手はどの大会を選ぶだろうかあなたはどの大会に出ると思いますか？よかったらコメント欄にコメントしてみてくださいね。さて、フィギュモンは考えられる選択肢は3つだと思いました。1、カナダ大会。2、NHK 杯、日本大会ですね。3、フィンランド大会。この中から2つ選ぶかなって思います。まず日本選手は1番に NHK 杯に出たいはずです。応援も絶対的に多いですし、日本開催の安心感があるからです。次にカナダ大会とフィンランド大会、どちらを選ぶのか。羽生選手の立場に立った時、気になるのは場所とスケジュールだと思います。必ず全日本選手権には出ないといけない。全日本選手権は12月19日が男子シングルのショートプログラムです。そして翌日20日がフリーです。オリンピックの代表となると、まずはここに焦点を当てると考えられます。そこから逆算してどの大会に出場したら一番良さそうかと考えると、私はフィンランド大会だと思いました。おそらく試合感を戻しつつも素晴らしい結果を残すために羽生選手はグランプリシリーズ後半の方が調子良さそうだったという過去の履歴、そしてフィンランドの大会は負け知らずというね、このジンクスからこの大会を選ぶと結論付けました。まとめると、羽生選手が現役復帰した場合の出場試合予想はこちらです。まずロンバルディアトロフィー、こちらイタリアのベルガモで開催されていました。期間が9月11日から9月14日。そして2つ目の試合にグランプリシリーズ第4戦日本大会の NHK 杯11月7日から9日。そして3つ目の試合にグランプリシリーズ第6戦フィンランド大会11月21日から23日。そしてグランプリファイナル、もちろんグランプリファイナル出れますよね、羽生選手。こちら名古屋で開催です。12月4日から7日。そして全日本選手権、こちら今年代々木第一体育館なんですね。12月19日から20日、こちらの予定です。ここでオリンピック1番で選考され、そしてミラノコルティナオリンピック2月6日から22日、こちらに出場する、こんな流れで出るのではないか、そう予想しました。事実
実際日本の今ナンバーワンとして活躍する鍵山選手がこの予想と同じ大会に出場予定です。このことからあながち間違いじゃないことがわかるでしょ。なんだか出場大会の名前を見ていたら本当に羽生選手が出場するのではないかっていう気分になってきましたね。不思議です。 OK。ってことで次の章では試合に勝つための戦略の上に生まれた新プログラム予想をご紹介していきます。ショートプログラムとフリースケーティング、それぞれがどんな音楽でどんな世界観でどんな意味を持って生まれたのかをじっくりお話ししていきます。やばい、楽しい。まず羽生選手はそもそも新プロにするだろうか、そういう疑問を持つ方も多くいらっしゃるでしょう。今までの羽生選手が取ってきた行動から予想すると、私はショートプログラムもフリーも両方新プロで挑むのではないかと考えました。その理由はこうです。プロになってから掴んだものを新しく皆さんに披露しながら勝つことを選ぶと思ったからです。羽生選手自身、プロになってからいくつものプロとしての新プロを披露してきました。いつか終わる夢、あの夏へ、アシュラちゃん、破滅への使者、鳥と蛇と豚、メガロバニア、産声、マスディス、ピアノコレクション、ゴリアテ、アクアの旅路、ダニーボーイ、ゲートオブスタイナー、すべての人の魂の歌、ボー&アロー。特にボー&アローはショートプログラムとして滑っているので、これを滑るのではないかと思う方も大勢いらっしゃると思います。ですが、このボー&アローを実際に試合で滑ると考えると現実的ではありません。まずショートプログラムなのに4回転ルッツという羽生選手にとってそんなに簡単ではないジャンプをオリンピックで入れると思えないからです。入れるとしてもフリーです。金メダルを取るためには絶対にショートプログラムで1位か2位を取らなければならない。このことは羽生選手も 100% 承知でしょう。そう考えるとショートプログラムにボー&アローの曲と構成でやってくるとは到底考えられません。そうなった時どんなものを選んでくるのか、そんな観点で今回ショートプログラムの新プロの曲を選んでみました。今回のショートプログラムに選んだ曲はラフマニノフピアノ協奏曲第2番第3楽章です。めちゃめちゃ有名な曲ですね。そう、浅田真央さんがソチ五輪フリーで使用した涙なくしては語れないあの名曲です。この曲を最初に聴いた時、勝つための音だとフィゲモン直感しました。静けさから始まり感情が波のように高まり、最後は全てのエネルギーを爆発的に放つ。まるで彼のスケートそのものです。いろんな曲の候補がある中で、このフィギュアスケート競技で最も有名と言っても過言ではない、そんな曲にしたのはやはり曲調とピアノ曲というところでした。ミラノ五輪で勝つために必要なのは技術よりも流れと物語を完全に一致させること。2分40秒という短い時間の中で最初の一歩から最後の呼吸まで全てが意味を持たなければならない。だから静けさで始まるこの曲を選びました。最初のピアノの一音が響いた瞬間、リンク全体が幻想の空間に変わる。ジャンプ構成は勝つための最適解を探し抜いた形です。冒頭は4回転サルコー、第一波のオーケストラに乗り、踏み切りの瞬間に全ての神経を集中させる。着氷と同時に無音が訪れ時間が止まる。次にトリプルアクセル。ラフマニノフの弦のうねりに乗せて助走を取る。氷のカーブと音の軌道が重なるように飛ぶ。着氷と同時にピアノの和音が胸の奥に響く。そしてクライマックスの 4T3T コンビネーションジャンプです。オーケストラが高鳴る瞬間、すべての力を放つ。このジャンプは意志の解放。勝負のすべてをここに集約する。ステップは音のアクセントをそのまま氷の線に変える。足の刃がピアノの旋律を刻むように動く。エッジを深く使いながらラフマニノフのリズムに呼吸を合わせる。スピンは3つともレベル4構成。回転の頂で光が跳ね、音が弾ける。それぞれの音楽の句読点になるように設計しました。
このプログラムのテーマは光に帰る瞬間。過去を抱きしめ、痛みも栄光も全て受け入れて今という一点で飛ぶ。氷の上で自分という存在を音に変える。ラフマニノフの旋律はその魂の動きを完璧に支えてくれます。そして衣装、このプログラムの核心ともいえる存在です。胸元は金糸のグラデーションが柔らかく光を拾う。透ける生地は音と光をそのまま通すため、動くたびに旋律が布の上を走ります。腰に巻かれたゴールドの帯は地と天をつなぐ光の螺旋。フリルは控えめで後ろにわずかに流れるだけ。その短い揺れが余韻を引き伸ばします。ショートプログラムは2分40秒の物語。ラフマニノフの音とこの衣装、そして3本のジャンプが全て一つに溶け合った時、そこに生まれるのは勝利ではなく覚醒です。ミラノの氷の上で光に帰るその瞬間、それがこのショートプログラムの全てです。 OK。 そして次に大切なフリーについてお話ししていきます。ミラノ五輪のフリープログラムフィギエモンが AI と考えたタイトルはオリジンインフィニティです。このプログラムは序盤は坂本龍一さんのエナジーフロー、中盤は戦場のメリークリスマス、そして終盤に2曲のアレンジをピアノの旋律と金の音が重なる構成です。これは羽生結弦という存在の集大成、過去のオリジンと天と地と、そしてホープ&レガシーや生命のすべての要素を一つの音の流れに統合したプログラムです。羽生結弦自身の魂の最終章としてふさわしいプログラムになっているのです。選曲の理由は、この曲のベースはかつてのオリジン、彼の魂の核ともいえる楽曲を再構築し、そこに天と地との旋律を重ねた。天と地とは精神、そしてインフィニティは再生。この3つの要素が一体となり、人間として、表現者として、そして魂として一つの終着点を迎える。ラフマニノフのショートプログラムで描いた光への帰還の後、フリースケーティングオリジンインフィニティでは地から再び昇る、死と再生、沈黙と覚醒、それがこの曲を選んだ理由です。 OK。 ここからはフリースケーティングのジャンプ構成についてお話ししていきます。このフリーでは彼自身が人類の技術と美の到達点を示すために5種類の4回転ジャンプを配置しています。前半4回転アクセル、象徴的な開幕。このジャンプだけは技術ではなく祈り、地球の重力を超える一瞬を表現します。次に飛ぶのは4回転ループ、流れるように飛ぶ天への道、助走を短くして音に身を委ねて登ります。そして3番目のジャンプが4回転ルッツです。挑戦への象徴、右足の外側から放たれる一撃は新次元への扉です。そして後半ボーナスゾーンでは 4T3T のコンビネーション、こちらで会場を一気に覚醒させます。次に4回転サルコー、再生を意味するジャンプです。上体を広げて光の粒を散らすように飛びます。そしてトリプルアクセルからオイラー、トリプルサルコーで流れを保ち、最後はトリプルループで静かに帰還します。この構成の意味は明確です。 4A で天を突き、4ルッツで地を切り開き、トリプルループで帰ります。まさに宇宙の輪、オリジンそのものです。 OK。 ここからはこのフリースケーティングでどれぐらいの得点が狙えるのか、そこについて解説していきます。このプログラムは芸術性を損なわずに世界記録を狙える現実的な構成になっています。得点は現行ルールの基礎点と過去羽生選手の出した加点を考慮した得点です。技術点の基礎点は94点、加点を加えて114点から116点が出ると算出しました。演技構成点は 99.2 点と予想します。
そしてフリースケーティング合計の得点が214点から217点というのが AI と出したベース得点予想です。完璧な演技では220点を超えます。これが現実的な記録圏内のスコアです。このプログラムの目的は誰かを超えるということではなくて、自分という宇宙を完成させること。この構成で彼は再び世界の頂点に立つ可能性を現実的に持つのです。 OK。 フリースケーティング単体で214点から217点、ショートプログラムとの合計で320点前後、歴代最高に並ぶあるいは超える可能性があります。このフリーは技術、芸術、哲学が一つになったプログラムです。まさに羽生結弦という存在証明そのものです。ミラノのリンクに金色の光が広がります。羽生結弦選手の最後のジャンプ、トリプルループ。その着氷の瞬間、会場は一瞬シーンと静まり返りました。まるで時間が止まったような奇跡の静けさでした。そして演技が終わると狂ったような観客からの大歓声。リンクの上に最初のプーさんがふわりと投げ込まれました。その後にまるで風に乗るように何百もの何千ものプーさんが空を舞います。黄色いプーさん、赤いマフラー、リボン付き。氷の上はあっという間に金色の花びらの海。まるで祝福の雨のようです。羽生選手はその真ん中で一つのプーさんを手に取り、胸にそっと掲げます。観客の拍手はまるで波のように広がりました。そして歓喜の表情でキス&クライへ歩き出します。リンクの上に残った無限の形の跡を踏みながら、カメラが羽生結弦さんの表情を映します。アナウンスが響きました。フリースケーティング 217.45 点、トータルスコア 321.89 点。一瞬の沈黙、そして会場が揺れるような歓声。ファーストプレイス、ゴールドメダル、結弦羽生結弦選手、小さくうなずきます。このプログラムオリジンインフィニティは坂本龍一さんの音楽と羽生結弦選手の心が一つになった作品です。エナジーフローは命の流れ、戦場のメリークリスマスは許しと平和。その2つが重なり、生きること、愛すること、そして光の輪が完成しました。皆さん想像してみてください。もしあの羽生結弦選手が2026年ミラノ五輪に出場したら、世界はどう変化するのでしょうか。それはただのスポーツニュースではありません。世界が動く日になります。まず一つ目、世界の注目が爆発します。五輪出場のニュースが流れた瞬間、SNS のハッシュタグ、ゆずる羽生が世界トレンド1位を48時間以上キープします。想定される関連投稿数は X で約4000万件。YouTube のミラノ五輪予想動画は24時間で1億再生を突破するでしょう。2つ目、フィギュアスケートのルールと価値が変わります。羽生選手が滑るとジャンプの高さではなく心の深さが採点の基準になる。若い選手は技術点よりも表現構成、音楽との一体感を磨き始めます。ISU も PCS 演技構成点こっちを今よりも 15% から 20% 引き上げる議論を始めるでしょう。その影響でフィギュアスケートは競技から芸術競技へと変わりつつあります。3つ目の変化、ミラノ大会が史上初の AR 五輪に。羽生結弦選手の演技を世界が同時に見るため、国際放送連盟は最新技術を導入。AR カメラで表情の動線を可視化。観客はスマホ越しに彼のステップ軌道を光の輪として見られる。各国の配信契約も拡大し、五輪公式アプリのダウンロード数は1億2000万件を突破。羽生結弦の演技は人間とテクノロジーの融合として記録されるでしょう。4つ目の変化、羽生特需が世界を動かします。ミラノ五輪のチケット、発売から3分で完売。プレミア価格が平均20倍に。日本の放送広告収入は
通常比120億円増加、関連グッズ、写真集、映像作品など経済効果は合計で1200億円規模と予想されます。5つ目の変化、世界の心が一つになります。羽生結弦の再登場は怪我、苦しみ、諦めを乗り越えてきた人の希望の象徴。ミラノ五輪のフィナーレで彼が滑る姿を見た何億人もの人がもう一度夢を信じようと思います。Google 検索では結弦羽生、ホープ、ピースの検索数が同時に急上昇、トータルで3億件をデータが動くでしょう。わかんねえや。羽生結弦の五輪出場は記録ではなく精神の出来事です。彼がリンクに立つだけで世界が静かに、でも確かに光の方へ動き出すのです。彼の演技を見たすべての人の心の中に希望の炎を灯しました。それは私たち一人一人の中にある、もう一度挑戦したいという思いの形です。その光が次の誰かを突き動かしていきます。これからも一緒に羽生結弦の世界を見届けていきましょう。今日のお話はもしもの世界での話でしたが、次に私たちが目にするのは本当の羽生結弦のすごい世界となると思います。そのすごい世界、一緒に待っていようと思います。 OK。 ということで、ここからはひぎえもんファンニューライフ。はい、こちら皆さんどこだかわかりますか？はい、察しのいい方が分かっていると思います。しょんべん小僧さんです。そしてお正月のこの飾りがついてますね。今日は1月2日でございます。早朝です。しょんべん小僧さん、なんかハットかぶってますね。はい、勢いよく水を飛ばしてますけれども、ひげもここに来るのがね、結構楽しみです。パチリです。そして羽田に行くための電車に乗り込みます。こうやって明るい時に、早朝なんですけれども行くのは結構気持ちいいですね。はい、こちら成田空港に到着しました。なんか光もね、すごく朝の光っていう感じがなんとなく届いているというところなんですけれども、はい、こちら羽田空港使用されている方はおなじみの場所ですよね。お弁当とかお土産とかいっぱい売っているこちらの、奥の方が JAL の乗り場だったかな、確か。はい、この日はね JAL の飛行機で行っております。お正月らしくこんなカニとか売ってるね。いつもはこんな売ってないけどね。うわー、美味しそうだけど、こんなの買ってもどうやって食べるのっていう感じで、はい、保安検査済ませて中に来ております。東京、広島ということで、こちらカードで入れるね、ラウンジでございます。ちょっと一休みで、こんな感じでコンセントとか USB の挿すところがあったりして充電ができます。そして飛行機に乗り込む直前ですね。ほら、いい光だ。気持ちいい。今から4泊5日の広島への旅でめちゃめちゃ楽しみにしているフィギエモンとフィギエモンプーさんでございます。わー、久しぶり飛行機楽しい。はい、乗り込んでいきます。結構ね、なんか空いてていい感じですね。フィギエモンこの日はですね、普通のエコノミーじゃなくて、なんだっけ、もう一つちょっとランクがいいやつにできたので、そっちで乗り込みますので、ちょっと早めに入れたんですよね。
でこちらのシートです。なかなか立派ですよね。はい。で窓際のお席が取れました。わーい、いいね。天気が良くて気持ちいい。はい。そして飛び立ちました。ノバくんと共に一緒に乗り込んでおります。いやー、なんか天気がいい日だとこんな外が綺麗に見えて景色も楽しめていいですね。わー。で、機内 Wi-Fi サービス、これがね無料でした。そしてもうあっという間に到着です。広島。なんか赤い感じだけど、なんか関東と違う感じがする。雲ももくもくしてていい感じ。そしてリムジンバスで、リーガロイヤルホテルにね、泊まることにしましたので、隣のなんか商業施設に来ております。ご飯でも食べようかなと思って、そしたらね、この羽がありました。幸先いいじゃない、見つけちゃったよーんと思いながら一人で嬉しそうに撮っております。はい、こちらにも羽がいて、なんかこの商業施設は羽なんですかね。はい、よくわかんないけど、こんな郷土料理っぽいご飯屋さんに来ております。はい、広島で初ビール、乾杯。これは美味しい。はい、ひげもんぷーさん嬉しそう。はい、なんかよくわかんないけど、なんだろうな、ちょっとこう家庭の味っぽい味もしたりして美味しかったです。優しい味でしたね。そして食べ終わってまた羽のオブジェみたいなものがあって、いいね。はい、また羽です。左右に羽、最高。はい、この広場みたいなところでなんかね、こう出し物というか式典やってました。そして左側にね建物があって、そこがリーガロイヤルホテルでして、チェックインさせていただきました。こんなお部屋でございます。この日はね一人で泊まってまして、翌日からメンバーさんと一緒に合流する予定だったんですけれども、このお部屋でフィゲモンは4泊5日する感じでございます。いいお部屋だよねこれ。なかなかツインのお部屋です。はい、高級ホテルらしい感じで、どんな感じの風景で、ここに何があるよっていうのが書いてある。はい、いい見晴らしでしょう。なかなか最高でございます。光もね素敵でしょ。はい、明るいとねいろいろ見えていいです。広島ってこんな風景なんだねと思いながら見てました。ひげもんぷーさんも嬉しそうです。はい、窓側から見るとこんな感じで、スーツケースを置くところがあったりとか、スリッパはね使い捨てじゃないタイプでしたね。で、空気清浄機があって、あとはこちらバスルームですね。トイレとバスがね一緒なのがちょっと若干残念ではあったんですけれども、なかなかいい感じですね。フェイスソープもあったりして、はい、ゴミ箱あるのいいよね。で、こちらアメニティですね。黒い歯ブラシ、黒いブラシで、こちらがシェーバーで、あとはこれはなんだ、シャワーキャップかな。はい、
あと石製のね、化粧セットがありました。人数分あるっていう感じでしたね。で、こちらがボディウォッシュタオル。すごいね、これ長くてめちゃめちゃ良かったです。持って帰ってきちゃいました。はい。で、結構大きいバスタブです。で、シャンプーとトリートメントとボディウォッシュもついてます。はい。まあまあ広い感じのバスルームですよ。こちら。で、ここがハンガーとかかけるところですね。ブラシもあって、なかなかいい感じです。一つだけじゃなくて、いくつかね、ハンガーがあって。で、これが金庫かな。で、こちら側にも、パンツプレスがありますね。お決まりな感じで。はい。で、ここにも物をちょっと置くような場所があったりして、こんな感じのお部屋でございます。で、下見ということで、翌日ね、公演だったんですけれども、どんな感じかなと思って一度会場に行ってみようと思います。前日の会場はどんな感じになっているのでしょうか。はい。ちょっとね、フィギュアン出入り口間違えちゃったんですけれども、もうちょっと向こう側、左のところから出ればもっと近かったんですけれども、正面からね、出ちゃったので、ちょっと遠回りしております。はい。で、この右側の方に行ったところが会場なんですけれども、本当に真横ですね。ホテルの真横が会場でした。はい。こんな感じで、緑もいっぱいあるような公園みたいな感じのところで、気持ちいいですよね。広島って初上陸だったんですけども、こんな感じのところなんだと思いながらですね、風景的にはそんなに関東と変わりはしないんですけども、観音様がいる。はい。そう、こんな公園もね、関東もこんな感じのとこありますので、そんなに変わってる感じのところはないんですけれども、実際ここにいるときはですね、なんか全然違うなっていう感覚がありました。なんでしょうね。ライブ配信でも言ってますけれども、空気感というか土地感というか、そういうものがすごく違いを感じましたね。関東と全然違います。で、そんな違いを感じつつですね、はい。出てきました。おなじみの羽生選手のエコーズ・オブ・ライフ。はい。このポスターですね。わかりやすいですね。うわー。明日なんだ。そして明日。なんだっけ ?2 列目だっけ ?3 列目だっけ ?2 列目だっけなだったんですよ。わーいと思いながら。はい。こんな感じです。で、割とこじんまりしてますよね。テラサの文字が見えますよね。こちらでテラサの、ステッカーをもらったりとかしましたね。で、並ぶところもね、そんなに大きくなくて、こんなんで間に合うのと思いながら見てましたけど、実際にはね、全然間に合ってましたね。なんでだろうね、不思議ですよね。なんか地方と関東と、その収容人数がそんなに変わらないのに、何かが違うっていうね、人数もなんか少ないっていう、そんな感じの感想を持ちました。で、リストバンド交換所とかがこの右側の奥のところですね。で、グッズ販売がこちらになります。グッズ販売もね、めちゃめちゃ広いけどね、全然混んでなかったしね、実際は。
で、こちら東和薬品さんのブースですね。こちらでお写真撮りました。はい。ね、なんか並ぶところ全然ないですけどねびっくりするでしょ。関東っぽい感じの感覚からするとどこに並べばいいのぐらいな感じなんですけども、全然間に合うっていうね、不思議です。で、スタンド席の場合はこちらから行ったりとかもします。で、上に上がって見たらこの羽生選手のね、すごいいっぱいあります。はい、いいね。こんなにポスターが連続してあるなんてやばいっすよね。上がります。わーいと思いながら撮影してました。ちょっとね、暗くなってきました。はい。明日なんだよみたいなのがめちゃめちゃ感じる光だと思います。一つ寝たらアイスショーっていうね。で、フィゲモンそごうでね、そごうが、近くにあったので、そこでお惣菜を買って、で広島焼きを買ってお部屋で食べることにしました。なんかね、あんまり1月2日だったからお店がやってなくてですね、買ってきた方が早いかなっていうところで買ってきました。そして朝が来ました。いやー、いい朝ですね。はい。ここまでちょっとね、長くなってしまったので、次回またこの広島公演の続きをね、ご紹介しようかなと思います。意外といっぱい映像があるので、ちょっとご紹介しきれませんでしたので、次回お楽しみにしていてください。いかがでしたでしょうか。楽しかったですか。今日は羽生選手がもしミラノ五輪に出場したらという予想を本気でやっていくという動画になっておりました。そしてエコーズオブライフ、今年1月の広島公演ですね。こちらの様子を皆様にご紹介してきました。どちらもなんだか本当のような気がしてきますが、羽生選手のことを追っていると私たちは本当に幸せな気分になるし、これから頑張ろうという気分になる。そんなこの動画を作ってて思ったことでした。この動画が良かったと思う方は、いいねボタンと、そしてチャンネル登録。また、いろんなことを皆さん思ったと思います。それをぜひコメントに残してください。ということで、また近いうちにお会いしましょう。フィギエモンでした。さようなら。